はい、皆さんこんにちは、栃木の竹志農場です。以前ね、竹志農場にの動画で、紹介しました、スタッドレスのタイヤバーストですね。で、まあ結局ね、フロントにこの変形の少ない方のタイヤを入れて、リアにちょっとね、膨らんじゃったタイヤを入れて、まあなんとか乗れるかなと思ってね、やってみたんですけど、全然もう 全身あんま状態でね、もう気持ち悪くなっちゃいそうでやめました。でそれね、タイヤ外してみました。でどういうふうになってんのかなって思ってね、外したんですがね分かってたんですが、えらいことですね。大体分かると思うんですけど、この上に乗ってるのがね、こちらがまあ正常に近いタイヤです。ただ同じだけ年数経ってますんで、これも来年になるともう真ん中膨らんじゃってるのかなと思うんだよね。でまあここが、この辺ね、この辺が出っ張ってると思うんですよ、かなりね。これがもうバースト寸前のタイヤです。だから普通ですと設置面はね、こう平らになってるはずが、自転車のタイヤのように真ん中がこう膨れ上がっちゃってるというのがね、このバースト寸前のタイヤです。でよくね、道路中走ってるとね、まあよくでもないけど、ごくまれに、大型なんかがね、この表面の部分がこう外れちゃってね、ベロってこう向けちゃって、道路にゴムが散乱してるなんていうのが、時々ですね、ごくまれにまあ見かけると思うんですけど、その直前の状態です。ただ普通車で、荷物負荷かかってない状態で走りますと、もうすごく乗り心地悪いです。ただ大型なんかですとね、まあ何十トンもの圧力がこのタイヤにかかるんで、この変形を吸収しちゃう、ですからそれなりに乗れちゃうんでしょうね。ただそのままね、乗っちゃいますとね、タイヤの表皮剥がれちゃいますんで、えらい事故になります。はい、でじゃあ、これ実際どうなってんのっていうことでね、この辺が一番ひどいな、よっこいしょもうちょい近く寄れるかな。はい、ここなんですけどね、よっこいしょ、このタイヤとタイヤの間がゴムで埋まってるんですが、そのあるはずのゴムがもう欠落してます。で普通ですとこういう状態でゴムがあるんですが、ここはもう表面のゴムがなくなって、落ちちゃってます。ですからまあゴムの厚みだよね、人間で言えば皮膚の厚みが薄くなっちゃってるそんなもんですからね、もう空気圧に耐えられずに、こう表面がこんもり盛り上がっちゃってるというような状態です。まあこういう状態非常に危険なんでね、もう使わない方がいいと思います。まあタイヤ外れてね、他の人に怪我を負わせるっていうよりはいいんですが、まあそれでもね、おめえ車乗っててそのぐらいわかんねえかよって言われちゃいますからねこういうタイヤは絶対に使わないでください、笑っちゃいます。で本来ならばね、ここが平らな部分がこうもうね、強度に耐えられずに、もう盛り上がっちゃってますからね。で以前のまあ違うメーカーさんのタイヤバーストはこの部分がね、要はトレッドですね、トレッドの部分とこのサイドの部分からこうひびが入ってね、ひびが入って全体がこう上に盛り上がっちゃったっていうのはありましたけどね、あれも怖いですね。だいたいね、30キロぐらい出すともう振動が、し始まりましてね、その時は東京へ米の配達行ってね、確かリアタイヤ3キロぐらい空気圧入ってたのかな、東京まで配達して、
嫁の運転で帰ってきました。で、お山ぐらいまで来たらね、急にもう限界超えて来たんでしょうね。もう30キロぐらいでガタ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 振動始まっちゃってね。もう原因が分かってたんで、まあそのまま路肩へ止めて、まあ確認してもしょうがないんで、あ、じゃあ俺運転するよっていうことで、嫁からね自分に運転手変わりましてね、30キロぐらいで新4号30キロぐらいで走ってきました。まあそれもある意味怖いんですけどね、新4号はもう60キロでも遅いくらいなんでね、その道路を、まあ第一車線ですね、第一車線をゆっくり30キロぐらいでね走ってきましたけどね、本当お山からうちまで約20キロぐらいがねちょっと怖かったですね。まあだからこういうタイヤはね、まあ無理せずに捨てましょう。でちょうどねその時もね、まあ冬スタッドレスひびが入ってきたんで、じゃあ夏タイヤとして履き潰しちゃおうっていうことで夏タイヤとして使ってたんですけどね、冬以外の季節にね。でもまあ結局はね、それでも、タイヤの寿命だったということですよね。ただタイヤがね何年も使って、多分どのメーカーさんも言い切れないと思うんですけどね、構造的強度と、まあ、タイヤとしての強度があると思うんですよ。で、まあ、スタッドレスの場合はね、そういう形を維持するための構造的な強度と、あのゴムの柔らかさですね、それも必要なんでね、これそこそこゴム柔らかいです。ね、これ何年だっけな、18年の26周。まあ以前ね、私の YouTube チャンネルで、紹介したと思うんですが、ここに4桁の数字が入ってます。でね、ちなみにこのタイヤは X の2618って書いてあります。この X っていうのはな、ね、メーカーさんによってこういろいろ意味があると思うんですが、2618は18年の26周だ、一周を4で割ると47、28、46、24だから、6月から7月、18年の6月から7月あたりに、作ったタイヤっていうことになります。で今年23年ですから5年前ですね、5年前なんですが、実際はこれを入れたのは4年前です。で、宇佐美行きましたらね、お客さんこれ去年のモデルなんだけど今なら1本5000円で入れるよって言うんで、あ、いいよ別に1年落ちぐらいどうってことないからと思ってね。だからこれ18年って書いてありますけど、2018年製造ですが、2019年の11月か12月、まあ遅くても今頃入れたタイヤです。だから今から4年前かな、4年前に入れたタイヤなんですけどね、やっぱり安かろう悪かろうで持ちませんでした。でちなみにデジタイヤスタッドレスって書いてありますね。ウィンターマックスかな、ウィンターマックスっていうシリーズだそうです。の18年に作ったタイヤだそうです。まあしょうがないね、まあ事故ったと思えば安いがね、ね、事故っちゃったんじゃね、それこそもう精神的にもきついし。ね、そういうことを考えれば、まあただ単にね、スタッドレスが壊れたっていうかね、まあそういう事象なんでね、まあ早めに交換しました。でちなみにこのタイヤの代わりは今、Kワークスにね入ってるんですが、アジアンタイヤです。アジアンタイヤで4万いくらだったかな、ホイールセットで1万ちょっとぐらいなんでね、5万まではしなかったと思うんですが、一番安いやつを買って、入れています。
はい、そういうことでね、まあ関東地方の方でも、北部、群馬県、千葉県、茨城県あたりに住んでる方はもうそろそろスタッドレス入れてた方がね、まあ、ただここを、私も2020年に会社辞めたんですが、それ以降は一回も雪降ってないんですよ。でスタッドレス入れても、まあ、雪道走ってないんですけど、まあ、雪道以外にも郊外走ります、農道中走りますと、ブラックアイスバーンなんてのもありますんでね、まあ、夏タイヤでブラックアイスバーン走るのとスタッドレスで走るのではね、かなり違いますんでね、まあ、雪降らなくても冬の間はやっぱりスタッドレス入れてた方がいいよねっていうことですよね。あと、まあ、私の知り合いに聞いた、まあ、タイヤに悔しい人のに聞いた話では、北海道あたりではやっぱり 2,3 年で入れ替えると、まあ、雪国の人はね、やっぱりそれ以降になるとタイヤの表面が、このトレッドですね、トレッドが硬くなって雪道での制動力とかそういうのが落ちてくるそうです。なんかね、指で押した感じは、お、なんかまた十分柔らかいじゃんと、あの文房具の消し込むぐらいの硬さありますんでね、うん、なんか十分使えるんじゃんと思うんですが、まあ、これで今5年落ちなんでね、もう北海道あたりでは使わない、雪国では使わないタイヤです関東なんかですとね、多分溝が減るまで使っちゃうと思うんですけど、まあスキー場とかね、冬温泉行くんだなんていう人はやっぱり 3,4 年で入れ替えてた方がいいのかななんて思います。はい、そういうことでね、今回、ね、スタッドレスが、まあ、パンクとかそういう以外でね使えなくなりましたので、動画にしてみました。参考にしていただければありがたいです。はい、お付き合いありがとうございました。